まさか父さんとの約束を破るなんて言わないよな。仕送りで揉めている長男が私をそう責める。それを言われると弱いことを知っているのだろう。私の名前は文江。今年で67歳になった。年金をもらってはいるけど、なんだかんだお金がかかるし、パート仲間とも仲がいいので、昔からパートをしているスーパーで今も働いている。夫は2年前に他界した。私より5つ年上で優しい人。私たちの間には息子が2人できたけど、夫は自分が長男でよく我慢をさせられてきたからと、長男の隆には昔から甘かった。とはいえ、年子で次男の裕次郎にも優しかったし、いい夫で、いい父親だったと思う。ただ、その甘さで、一つだけ許せないことがあった。それは、長男への仕送りだ。長男の隆は35歳の会社員で、7年前に結婚。今では2人の子供がいる。自分が父親になったにもかかわらず、親離れできていないというか、厚かましいというか、隆はよく金の無心をしてきた。こっちは子供が2人もいて大変なんだよ。というのが隆の口癖。確かに大変なのはわかるが、お嫁さんは専業主婦。家計が大変なら、せめてパートにでも出ればいいのにと思うけど、お嫁さんは絶対に働きたくないと言っているらしい。お嫁さんはなかなかの美人で、昔からチヤホヤされて育っているようだ。読者モデルをやっていたと自慢されたこともあったけど、私にはそれがどれほどすごいことなのか、よくわからない。そこら辺のパートなんて、モデルに比べたら大したお金にならないし、自分がスーパーでパートなんて冗談じゃないと、私がスーパーで働いていることを知っているのに、私を見ながらお嫁さんに言われたことがあって、見下されているんだなぁと、もやもやする。私は、お嫁さんのことが苦手だったけど、夫は援助をしてあげようと決めて、長男夫婦に毎月仕送りをしていた。長男夫婦がせびるままに金額は上がっていったらしく、夫が他界した時には毎月8万も援助していることが分かった。夫は年金暮らしだったけど、昔から株をやっていたので、それなりの収入があり、援助することは苦ではなかったようだ。しかし、夫が他界してからも、長男夫婦は同じ額を毎月援助しろという。遺産が入るのだから、それでやりくりをするよう言ったけど、家を建てたいから無理だと押し切られた。母さんは働いているんだし、年金もあるんだから、二人も子供を育てている俺たちに、少しくらい援助してくれてもいいんじゃないの？隆の言い分はいつもこうだ。大抵続いて、裕次郎は独身だし、子供なんて望めないだろ。孫は俺たちの子供だけなんだし、孫のためにそれくらいなんとかしてよ。という。次男の裕次郎は昔から彼女がいたことがなく、長男の隆に比べると暗い印象だ。でも、裕次郎は真面目で、今の会社でも出世コースらしい。対照的な二人だけど、どちらも私の息子。隆の言い分もわかるけど、裕次郎を見下すような発言は許せない。でも、孫のことを言われると、どうしても甘くなってしまう。それに、まさか父さんとの約束を破るなんて言わないよな。と強気で言われると、私は弱くなる。私は、夫のことが昔から大好きで、尊敬していたから、夫の気持ちは尊重したい。夫が長男夫婦に毎月援助をすると言ったのなら、その意思を引き継いであげたいとも思う。結局、私はずっと長男夫婦に毎月8万の仕送りを続けている。ある日、隆から電話が来た。
子供たちが、友達は旅行とかおもちゃとかたくさん買ってもらえるのに、どうしてうちは買ってくれないのって言うんだよ。だから、もうちょっと援助してもらえない？悪びれもなく言うので、私はさすがに怒ってしまう。毎月8万も援助してるのよ。そんなに何に使ってるの？自分の稼ぎだってあるでしょ。いい加減にしてよ。また言い合いになってしまい、そのうち、たかしは鼻で笑った。今月もたかが8万かよ。こんな小銭なんかいらん。私から搾取してくるたかしも、私を見下しているお嫁さんも、気に入らない。どうしてそんな風に言われないといけないのか。たかしは強気に出れば、また私が言うことを聞くと思っているのだろう。でも、もう思い通りにはさせない。私は思い切って言った。じゃあ、やめるわ。そう言うと、電話の向こうからはかすかに、え？という声が聞こえる。もう援助はしない。自分たちで何とかしなさい。私はもう一度言うと、さっさと電話を切った。それからしばらくは電話が鳴っていたが、面倒になってスマホの電源を切る。このままでは長男夫婦のためにも、孫のためにも良くないだろう。私は、夫の仏壇に手を合わせて報告をする。きっと、夫にも私の気持ちが届くだろう。しばらくして、スマホの電源を入れると、とんでもない数のメールが来ていた。長男夫婦からだ。長男は、冗談だった。8万で十分だ、と言った内容で。お嫁さんは、援助がないと困る。孫が可愛くないのか、という内容だ。どうしようかと思ったけど、長男には、冗談では済まないと返信。お嫁さんには、だったら自分が働きなさい。子供が可愛くないのか、と送った。その週末、次男の裕次郎が、珍しく家に顔を出した。仕事が落ち着いたらしく、ゆっくりできるらしい。住んでいるのは同じ市内だけど、仕事が忙しいからと、しばらく顔を見ていなかった。連絡すら取っていなかったので、長男夫婦の件は何も知らない。今日は、裕次郎の好物でも作ってあげようと、買い物に出ようとすると、インターホンが鳴った。ちょうど、玄関に出てきたところだったので、そのまま、ドアを開けると、立っていたのは長男夫婦。そして、驚くべきことを言う。今月分まだもらってないから受け取りに来たよ。は？だから、今月分の8万だったば。8万でいいって言っただろ。たかしは、イライラしながら私に言った。だから、もう援助はしないって言ったでしょ。私が引かずに言うと、今度はお嫁さんが口を開いた。そんなの困ります。こうしてわざわざ来てるんですから、早く払ってくださいよ。相変わらずすごいことを言う。何を言われても、私は断固として考えは曲げない。すると今度は、お嫁さんの泣き落としが始まった。子供たちがかわいそうじゃないんですか？うちだけ貧乏生活だって友達からいじめられているんですよ。泣けばお金がもらえると思っているのだろうか。こっちが泣きたいくらいだ。だから、自分の稼ぎは何に使ってるの？毎月何万も足りなくなるなんておかしいでしょう。答えによっては援助を考えなくもないが、自分の給料の使い道がわからないのに、やすやすと援助なんてできない。たかしはため息をついた。あのな、昔とは違うんだから、いろいろお金がかかるの。俺の給料なんて、家賃と食費だけでなくなるんだよ。そんなわけないでしょ。どれだけ低賃金なのよ。豪邸に住んでいるか、高級食材ばかり食べているかなら、話はわかる。でも、
長男夫婦が住んでいるのは普通の賃貸マンションだし、食材に何十万もかけるとも考えにくい。だったら家計簿見せてよ。それが本当なら考えるから。そう言うと、お嫁さんがすぐに反論した。家計簿見せろなんてよく言えますね。個人情報の塊ですよ。それに、家計簿なんて貧乏臭いものつけてるわけないじゃないですか。いろいろ突っ込みたいのを抑えていると、たかしも、俺たちが嘘ついてると思ってるのか。ひどい母親だな。毎月8万程度も払えないなら、母さんに何かあっても、俺たち介護も何もしないからな。と、威勢よく言い放った。別にいいと答えようと思ったが、次の瞬間、私の背後から声が聞こえた。そんな必要ないよ。裕次郎がリビングから出てきたのだ。たかしは驚いている。たまたまさっき帰ってきたところなんだ。兄さん、まだ母さんにお金せびってるの？いい加減にしなよ。たかしは裕次郎を睨みつけ、お前には関係ないだろ、引っ込んでろよ。というが、裕次郎は、兄さんが普通に働いて普通に生活してるなら、家賃と食費で給料が尽きるなんておかしいでしょ。どうせまたブランド品でも買ってるんじゃないの？と言った。裕次郎の話では、たかしもお嫁さんもブランド品が好きだし、食事も外食などで贅沢をしているそうだ。今日着ている服も、カバンも、ブランド品のようだ。裕次郎は一通り話し終わると、母さんに何かあったら、俺が責任持って面倒を見るから、兄さんは気にしなくていいよ。と言った。すると、長男夫婦は揃って、それは困ると言い始める。もちろん、困るのは私のことじゃなくて、私からお金がもらえなくなることだ。私はため息をつきながら、いい加減にしなさい。まずは家計簿をつけて、支出を見直すこと。それでも足りないならパートでも見つけて働くとか、人に頼る前に自分たちで何とかしなさい。と言って、長男夫婦を追い出した。裕次郎は、夫の優しさを全部継いだような子だから、私への気遣いもきちんとしてくれる。でも、私はまだまだ子供の世話にはならないし、もし何かあったとしても、施設に入れるだけのお金は夫が残してくれてある。だから大丈夫だと言うと、裕次郎は思いもよらないことを言い出した。それからしばらくは平穏な日が続いたけど、突然私に孫から電話がかかってきた。上の子は小学生の女の子で、自分の携帯を持たされている。何かあった時のためにと、私にも発信できるようになっていたので、それを使ってかけてきたようだ。話を聞くと、習い事をやめさせられて、友達と遊ぶのも禁止されているという。習い事も、友達と遊ぶのもお金がかかるから、らしい。家族で出かけるのは、もっぱら近くのデパートで、たかしの服や、お嫁さんのブランド品を買うそうだ。子供だけ置いて出かける日もあるという。そう言って泣く孫の声を聞いて、私はより一層腹が立った。私は孫をなだめて、ある作戦を決行する。一週間後、長男夫婦を援助の件だと言って家に呼び出した。何かあった時のために裕次郎にも待機してもらう。長男夫婦は何を勘違いしているのか、お金をもらえるだろうと思って、二人は孫たちを連れて喜んで飛んできた。でも、そんなわけはない。二人をリビングに通すと、たかしの顔色が変わった。裕次郎、何してるんだよ。これでお金がもらえる話じゃないと悟ったのだろう。裕次郎には孫のことも話して協力してもらった。その後インターホンが鳴ったので私は来客を招き入れる。するとお嫁さんが目を丸くした。
ちょっと、どうしたの？そこにいたのは、お嫁さんのご両親と妹さん。お嫁さんのご両親には私から連絡をしてすべて事情を話し、今日来てもらった。ご両親もカンカンに怒っていて、事情を知っていると分かったお嫁さんは青ざめる。孫たちの面倒は、裕次郎が別室で見てくれているので、私は今までの経緯をもう一度話した。長男夫婦はうつむき、お嫁さんのご両親は二人を睨みつけている。お嫁さんのご両親には、孫の習い事代だと言って、月に6万ほど援助を受けていたそうだ。自分たちの知らないところで、子供が私に電話をしてきたと知って、長男夫婦は青ざめていた。事情を話し終えた私は最後に、それで？家計簿はつけたの？と聞いたが、長男夫婦は揃って首を振る。まあ、そうだろうと思った。金の無心だけはするけど、自分たちの無駄遣いを減らそうとか、やりくりしようという気持ちは微塵も見えない。たかし、あんたの給料いくらなの？まさか、まだ昇給してないの？たかしの会社は昔ながらで、ある程度年功序列なのだが、実家にいる時はたかしは一向に昇進しなかった。昇進しないということは、給料も上がっていないということだ。役職がつくとかなり給料が増えると入社したての時に言っていたのだけど、顔色を変えて小さくなるたかしを見る限り、昇進はしてないようだ。我が息子ながら情けない。私はお嫁さんの方を向いて。お仕事は見つけたの？何も私みたいにスーパーのパートをしろって言ってるわけじゃないのよ。モデルのお仕事をするとかは？というと、お嫁さんもうつむいた。その後、お嫁さんの妹さんが笑い出す。お姉ちゃん、もしかして、モデルの仕事で稼いでたとか言ったの？お姉ちゃんが雑誌に載ったのなんて一回だけじゃん。しかもプチプラコーデの特集で、あまりにも安く見えるとかダメ出しされてたじゃん。聞き慣れない言葉に首をかしげると、プチプラとは、安くて可愛いコーディネートのことだと教えてくれた。でも、プチプラというのは、値段以上に価値のあることだそうだけど、お嫁さんのコーディネートは値段通りだと酷評されていたらしい。読者モデルって聞いてたというと、妹さんはそんなわけないと笑い飛ばす。私にはわからないと思って嘘をついたということか。どちらかというと、妹さんの方が、派手だけど美人だ。しかも三人の子を育てているというから、人は見かけによらない。お嫁さんは顔を真っ赤にしてうつむいたまま。たかしもその事情を知らなかったようで、けげんそうにお嫁さんをじろじろ見ている。とにかく、今後私もあなたのご両親も一切援助はしません。ただ、それだけだと孫たちがかわいそうだから、あなたたちは、きちんと家計簿をつけること。無駄遣いをしないこと。何かしらの仕事を探すこと。そこまでやって足りないようなら、家計簿を開示して、これだけ必要だと相談しなさい。それと、孫たちの習い事は今まで通りに通わせること。わかった？二人は縮こまってうなずいたので、私は付け加える。たかしは昇進できるように、裕次郎を見習って、ちゃんと働きなさいよ。たかしは裕次郎を下に見ている節があるから、あえて名前を出すと、ずいぶんしょんぼりしてしまった。お嫁さんもご両親から怒られて、妹さんには事実をばらされ、小さくなっている。デパートで服やブランド品を買う前に、子供のことを考えてあげなさい。それと、子供たちが貧乏だといじめられているなんていう嘘。今後は絶対につかないようにね。孫が私に電話をかけてきた時に聞いた話だと、いじめられたことなんてないし、友達から貧乏だなんて言われたこともないという。私はそれで
少し安心をした。孫たちは元気な顔を見せていたが、たかしとお嫁さんは暗い顔で車に乗り込んで帰っていった。その後、長男夫婦はお嫁さんの実家に同居することになり、厳しく監視されている。実家は同じ町内だったから、孫たちは転校もせず済んだし、習い事も今まで通りに通っているという。それから、引っ越しを手伝いに来た妹さんの手によって、たかしやお嫁さんの服や靴、ブランド品は売り払われ、その金額は私の元に戻ってきた。もちろんそれだけでは足りないのは分かっていて、私は仕方ないと思っていたけど、お嫁さんのお母さんの計らいで、毎月少しずつ私に返還されている。同居の話を聞いたとき、お嫁さんのご両親には負担かなと思っていたけど、お母さんは仕事で経理をやっていたらしく、収支報告をきちんとつけるように指導するのが楽しいそうだ。私はというと、裕次郎が二世帯住宅を建てたので、そちらに引っ越しをした。裕次郎が実家に帰ってきて、結婚して二世帯住宅を建てるから一緒に暮らそうと言った時は驚いたが、連れてきた婚約者はとても真面目そうで可愛らしい子だった。そして、今度もう一人孫が増えるので、今から楽しみにしている。